どうもメイです。第7号車実況プレイ始めていきたいと思います。ということで最初の画面も変わり、続きからまたロードしてみましょう。どうしようか。私は考えてみた。ここから始まるんですね。選択肢がこれ見逃そうやるとバッドエンドだったんで、断るを押してみますね。おおすいません、音入っちゃったな。多分切符がない。待ってね。違う、名前がチャプター6、もうすぐたどり着く遠い彼方。切符がないと乗車許されないことである。どうやってこの列車に乗ったかわからないけど、ここまでだ。待ってください。少女は自分が悪いことをしたと知って言いよどんだ。何が言いたい？ごめんなさい。私は本当にもうかわいそうだな。欲だよね。欲が薄いのを知って少女は何も言えなかった。じゃあ私から話そうか。ついでに気分転換になるかもしれないな。少女はまだ状況を把握していないが、私がまだくつろいでいる姿を見て安心したようだ。またか。しょうがない。私はあまり自分の話を他人に教えないんだよ。あなた自身のお話ですか？さあね。じゃあ始めるよ。はい。少女は姿勢を直した。じゃあ第一印象で話そうか。私は小さい頃から天性の病気をちょっと待っていやだって他人のふりしてましたもん。違うよ。違う私は小さい頃から先天性の病気を授かっていたじゃないな、これなんて言うんだっけ。病気を持っていましたと。その病気のせいであまり外に出られなかった。それに他人に迷惑をかけたくないから家族以外の人とあまり話さなかった。だから小さい頃からあまり友達がいなかったんだ。病気や年を重ねていくとともにひどくなっていった。18歳になったあの年は本当に無理だと思った。両親はより一層私の面倒を見るため仕事を辞めた。家でずっとそばにいてくれた。だが私は時間が過ぎるのを待つしかなかった。自分の再起を。そんな時だった。意外にも一人の少女と出会った。少女は階段から落ち、私の腕の中に倒れ込んできた。突然すぎてびっくりした。相手は女の子だった。私はすぐに彼女の体を支えた。彼女は慌てて謝ってくれた。彼女が顔を上げた瞬間、まるで暖かな風が目の前をよぎったような気がした。この例えちょっと恥ずかしいかな。そんなことないと思いますよ。彼女は目を閉じていたがとても綺麗な子だった。だからなのかな、私の心の中から変な感情が芽生えたんだ。少しの間ぼーっとしてしまった。でもすぐ気を取り直した。女の子の前でかっこいいところを見せないとってね。少女は耐えず笑ってしまった。彼女に注意を促した後、私は振り返り帰ろうとした。でも彼女が手すりを頼りに階段を上る姿を見て違和感を覚えた。転んだ時に怪我でもしたのかと思い、彼女の目の前に立った。その時気づいたんだ。彼女は目が見えないんだ。そしたらすぐに行動を起こした。脳はまだ全然追いついてないのにね。
考えもまとまっていないのに口はもう勝手に案内するとか言って、手もすでに彼女の手を掴んでしまった。彼女の手はひんやりしていて結構気持ちよかった。こんな失礼な行動をとったのに彼女は私の手を振り払わなかった。意外だよね。そうですね。少女は帽子を引っ張ってだね引っ張って表情を隠した。それで私は彼女と友達になった。不思議だよ。病気のせいでずっと一人だった。誰にも頼ろうとしなかった。こんなだから絶対友達なんて作れないと思ってた。そんなことありません。私もそう思っていたけど友達ができましたし。彼女はそう言った。どうぞ続けてください。それから私は彼女の過去を知った。どうやら私は彼女の初めての友達のようだ。友達になった後、私の生活は大きく変わった。元は一人だった散歩、家で一人で読む本。でも彼女と会った後、私は周りに見せびらかすように彼女の手を引いて、ここはどんな場所なのかを教えることができた。本も一人で時間を潰すための道具ではなくなった。私は本の内容を彼女に読み聞かせて、彼女が話に没頭する表情を見ることができた。おかしいだろう。周りが見れば私の方が彼女を助けているのに、私はとても嬉しかった。友達っていいものなんだね。はい。二人きりの時間がどんどん増えた。彼女の中の私って一体どんな存在なんだろう。大切な友達？熱心な少年？目の代わり？それ以外のもの？まあどうでもいいが、大切なのは彼女は私にとってたった一人の友達だ。迷惑とは思いませんか？いや、もう孤独で過ごさなくてもいいと思うとすごく嬉しかった。よく考えてみたら、私は一体なぜ彼女を助けてしまったんだろうね。目が見えないからかわいそうとか、絶対そんなんじゃない。それに彼女だってそんな風に見られたくないに決まってる。多分最初に出会った時に芽生えたあの感情だろう。ぼんやりとした好きという気持ち。私は頭をかいた。自分でもよくわからないから。でも向かいに座っている少女は少し照れた。私の好きはきっと友情を超えた感情だ。でも友情までに抑えなければならないんだ。だって私みたいなのが人を好きになる資格がないんだ。そんなこと。自分の体は自分がよく知ってるよ。いつかぽっくりいってしまうような体じゃ、人を好きになったら相手がかわいそうだ。そんなことないと思います。少女はこう言うが、私は話題をそらした。この1年本当に幸せだったな。他の人にとっては短い間かもしれないが、私にとっては一生と言っていいほどの時間だった。体もだんだん良くなってきて、長い時間の外出もそんなに辛くなくなった。でもあまり体に負担をかけない方が構わないさ。どうせ残り少ない時間だ。やりたいことをやった方がいいんだ。彼女は私と一緒に外に出るのが好きだった。外に一緒に出かけるときいつも笑顔だった。そうだ、私の体のことは彼女に教えていない。心配させたくないんだ。楽しいことは分け合う方が、辛いことは一人で抱えた方がいい。体は良くなってる。でも晴れやかな気持ちで病気に勝てるなら、世の中に医者という職業がない。いらない。私の病気は突然悪化した。こりゃ本当にそろそろだな。私は最後に彼女のために何かしたかった。心配だった。彼女が一人になったらまた前の彼女になるんじゃないかって。勇気がなく、どこにも行けず何もできず、また孤独な生活になるんじゃないかって。もし彼女がこの世界を見ることができたら強くなるだろうか。
一人でもちゃんと生きていけるだろうか。一人がダメでも友達を作る勇気は持てるだろうか。そう思った。だから死んだ後、自分の角膜を渡そうと思った。あの日、私は彼女にそう伝えた。もちろん自分の角膜を渡すという部分を伏せた。その日は彼女がなぜ手術のことを話さない原因を知った日にもなった。すぐに後悔した。自己満足なおせっかいはきっと彼女を傷つけたんだ。それから私はそのことを話題に出さなかった。でも彼女はずっと落ち込んでた。彼女はきっと内心で私を責めたんだ。嫌な思い出を思い出させてしまったからな。そんなはずありません。何があっても彼女はきっとあなたを責めたりしません。へえ、そう思う？はい。ちらりと彼女を見て話を続けた。もうそのことは話さないけどずっと引っかかってた。これ角膜取って目はあれ数日後、私は彼女と列車に乗った。まだ余裕がある時に好きな人と一緒に列車に乗りたかったから。それに彼女を今までよりずっと遠いところに連れてってやりたかった。私は列車でそれとなく自分の願いを彼女に告げた。もしかしたら私は本当に鬱陶しいやつかもしれないな。私は苦笑いした。いいえ、全然鬱陶しくありません。そうか。でも意外なことに彼女は手術すると言った。最初は聞き間違いかと思った。でもそれと同時に彼女に最初で最後の嘘をついた。彼女はこう聞いてきた。手術が成功したらあなたのことが見えるって。ドキッとした。こう聞かけすごい噛み方した。こう聞かれると思わなかったから。それはきっと彼女もとてもあなたのことが好きだと思います。本当に？はい。内心ではどうしようかと考えるとき、口はすでに彼女を肯定した。気づいたら私はすでに永遠に果たせない約束を交わしてしまった。だがそれでもよかった。彼女が手術をするなら私はもう満足だ。彼女の両親とはすでに話した。同時に一つの願いを聞いてもらった。どんな願いか知りたい？じゃあ質問を変えよう。どうすれば人の思いを弱くするどうすれば人の思いを弱くすることができるか知ってる？もし彼女が突然私のそばから離れたら、私は絶対に納得できない。きっとずっと彼女のことを思い、深い悲しみに浸って抜け出せなくなる。たとえそれはたった1年だけの友達でも。うぬぼれていたかもしれないな。私がいなくなったら彼女にそうあってほしいと思った。うぬぼれじゃないと思いますよ。でも思ったんだ。ずっと悲しみに暮れるよりも最初からこんな人はいなかったの方がいいんだ。私の両親、彼女の両親、主治医、隣人、私は周りの人に協力してもらった。最初からこんな人はいなかったかのように。彼女は私の顔を見たことがない。だからきっとすぐ忘れる。そう思った。それから私は本当に倒れ入院した。入院といってもただ足がかける時間が少し増えただけだ。あがける時間が少し増えただけだ。その時私はただ嘘がうまくいくことを願うほかなかった。それに彼女が光を取り戻した後、違う生活が待ち受けているんだ。とはいうものの、実はすごく心配だったんだ。これは私からの最後のプレゼント。どうか拒絶反応が起こりませんように。彼女を失望させないように。そう神に願うしかなかった。最後までそう思ってたんですか？
最後？私も考えたことがある。嘘がバレ、彼女に全部知られたらどうなるか。彼女はきっととてもあなたに会いたいと思うはずです。あなたは彼女の気持ちを考えたことがありますか？それは割と重要じゃないな。私のことを彼女の人生の中でただの行きずりの人だと思ってもらいたい。だって私以外にも彼女のことを愛してくれる人はいっぱいいる。彼女はこれからもたくさんの人と出会うんだ。違うか？これで私の話は終わりだ。これはあなた自身の話ですか？他人から聞いたのかもしれないし、私が作った話なのかもしれないな。お？どうした？何か言いたいことでもあるのか？バカ。バカ？あなたは、もしくはこの話を教えてくれた人、つまり話の中に出てきた少年は、絶対バカです。絶対バカです。少女は沈黙の後、大声を上げ泣き始めた。そんな嘘、そんな優しい嘘。なんでこんなにも少女に優しくするのよ。その心の底から少女を思う気持ちは何なのよ。もうちょっとわがままでもいいじゃない。少なくとも少女は少年に何か残してほしかったのよ。最後まで会えないなんて残酷すぎるよ。少女の唯一を覚えているのは少年の声だけなのよ。何が顔は見たことないからすぐに忘れるよ。忘れられるはずはないじゃない。だって少女も少年のことを愛しているんだから。私も彼のことを愛しているから。少女は言い終わり、防波堤が崩れるように泣き出した。こんなのは目に見えていた。たっぷり泣く時間をあげよう。少女は体を抑えることができずずっと震えていた。涙もボロボロと止まることもなく溢れ出していた。私は少女を慰めつつ涙を拭いてあげた。そのまま少ししたら少女は落ち着いてきた。そう、泣いてはいないが、まだ涙の跡がついている。じゃあ、決まった？自分で降りるか、それとも降りさせられるか。私、気持ちはわかるよ。でも、少年は君がここに残ると望んでいるのだろうか。君にたくさんのことを話してきた。なのに結果はこれでいいのか。私ってバカですかね。違う。少年のことが好きだろ。はい、とても会いたいです。わかるよ。でも少年の言う通り、君の周りは今もこれからも愛してくれる人がたくさんいるんだ。彼のことはただの生きずりの人だと思ってやってくれ。もし少年が今の君を目の前にしたらきっとすごく後悔するだろうな。君はたった一人の好きな人、もしくは愛されてた人のためにごめんなさい、めっちゃ片言になっちゃった。もしくは愛されてた人のために他の愛してくれる人を傷つけるわけにはいかないだろう。はい、じゃあそろそろ終点だから準備して、じゃないと間に合わないから。わかりました。